家政婦なんだからさっさと掃除しなさいよ。もう来ちゃうじゃない。安子はいつものように私を罵った。昨日もお気に入りのパンを私に買いに行くように命令してきた。そのパンのくずをテーブルや床にこぼしながら私に続ける。でも、いつもみたいな手抜きの掃除はやめてちょうだいね。こんな掃除の行き届いていない家政婦がいるなんて思われたら、社長さんに息子の印象も最悪になってしまうわ。今日は義士の息子が就職したところの社長さんが直々に来るとかで、安子はろくに仕事もせず、誰よりも長くこの家にいて、誰よりもこの家を散らかしている張本人である。だが、そんなことはお構いなしで、安子の文句は止まらない。だからいつも以上に丁寧に掃除しなさいよ。わかってるのよね。聞こえたらすぐに返事しなさい。私は、そんな安子に口答えすることもできず、はい、わかりました、とだけ言って、床に落ちたパンのくずを片付け始めた。話は少し前に遡る。私は夫である大輔と二人暮らしだった。大輔とは付き合っていた頃からお互いを尊敬し合い、仕事が忙しい時期があっても話し合いをたくさん重ねたおかげで、結婚してからも大きな喧嘩やすれ違いもなく、出会った頃以上にお互いを信頼し合う関係を築けている。そんな大輔と結婚してから新居を構え、夫婦二人で仲睦まじく幸せに暮らしていた。しかし最近、そんな幸せな生活を壊す存在に、私たち夫婦は頭を悩ませている。それは、大輔の姉である安子だ。安子は昔、結婚した夫と息子の博也と三人で暮らしていた。しかし、安子の夫は職場の女性と浮気をしており、それが後に発覚。安子がそのことを問い詰めたところ、夫は専業主婦にもかかわらず、普段からわがままにお金を使いまくる安子に対して不満が爆発し、大喧嘩に発展した。挙句の果てに、夫は浮気相手と結婚するために別れてほしいと告げ、安子は離婚することになった。もともと安子の夫婦生活は冷え切っていたが、安子には仕事熱心な夫を専業主婦として支え、自分が博也を育てたという自負があった。そのため、自分よりも若い女性にあっけなく夫を取られてしまった事実に大変大きなショックを受けた。離婚後、義実家に戻った安子は、そのショックからどこに行くのでも何をするのでもなく、だらだらと毎日を過ごすようになった。息子の博也の方は、もともと父親の収入を頼りにして、就職もせずにぷらぷらと遊び歩いており、両親の離婚後も安子に連れられてきた義実家で同じように遊び歩いていた。しかし、いい年になって定年後の義実家を当てにし何もしない親子。その状況を目の当たりにした義母は、このまま私たちが二人をずっと支えていかなければいけないのかと将来を危惧した。そこで義母は、せめて息子だけでも、と博也に仕事を紹介した。博也は就職することを嫌がっていたが、義母が博也に何度も頭を下げたことに加え、遊び歩くお金も尽きかけていたことから、いやいやながらもその会社に入社。そして
会社近くの寮に住むことになり、ひろやは義実家を出て行った。安子は義実家に戻った当初、精神的に大きなショックを受けており、その安子を支えたいと受け入れてくれた義両親に対して、多少の感謝の気持ちや申し訳なさを感じていた。しかし、ひろやが義実家を出て行った頃からは、次第に義両親に対するわがままが倍増。義両親に横柄な態度をとり、立ち直ったように見えたことから、義母は安子に家事の手伝いや働きに出ることを持ちかける。すると安子は、私が傷ついたことを忘れたのと、ショックを受けたことを免罪符にして、堅くなに拒否。そんなことが続き、さすがの娘に対しても、義両親は手を焼くようになっていた。義実家では義父が体を壊しており、入退院を繰り返す生活を送っている。この頃から義父の調子がさらに悪化し、義父は本格的に入院を再開。義母は病院との往復が増えたため、安子の面倒を見ることが難しくなっていた。また、安子は安子で、義母からたびたび聞かされる将来の不安や、働きに出ることへの提案に耳が痛くなっており、義実家から出るタイミングを探していた。そこで安子は、実の弟である大輔と私に対して、二人で住むには広すぎる家だし、私一人くらい住んでも変わらないじゃない、と、私たち夫婦と一緒に住むことを懇願してきたのだ。はじめは私も大輔も夫婦水入らず仲良く暮らしている家に安子と一緒に住むなんて考えられないと安子の提案を突っぱねた。しかし、日に日に疲弊している義母の様子を見かね、これ以上義母に負担をかけることも、そんな義母の様子を心配した義父の体調がこれ以上悪化することも耐えられないと感じた大輔は、私と何度も話し合い、結局我が家で安子を受け入れることにした。私は自分自身の仕事が忙しく、正直安子のために時間を割くのは容易ではない。それでも安子に手を焼いている義両親の様子は心配だったし、何よりも愛する夫である大輔をこれ以上悩ませたくない。お互いを尊敬しているからこそ、仕事熱心で家族思いな大輔を支えたいという気持ちで、安子の面倒を見ていた。一方の安子は、そんな私たちに感謝や申し訳なさそうな様子はなく、うちに来た当初から自分の面倒を見るのは弟の務めのように思っているようだ。そして日に日に傍若無人な態度で私や大輔にわがままを言うようになっていった。私の言うこと黙って聞きなさいよ。お姉さん、いくらなんでもそこまではできません。家政婦が口答えするな。姉さん、直子になんてこと言うんだ。それにここは俺と直子の家なんだぞ。姉さんは命令できる立場じゃないだろう。何よ、実の弟のあなたまで。どうせ私のことなんて家族とは思ってないんでしょ？夫に捨てられた私のことなんて。そう言って安子は棚にあった食器を床に投げつけた。安子に逆らおうものなら逆上し、神経を傷つけかねないほどに暴れ出す毎日に、私も大輔も手がつけられなくなっていた。私を自分と同じような専業主婦だと思って家政婦扱いをする安子。もしも私が外で働いていることがバレたら、職場まで乗り込みかねないし、そうなったら
家族以外のたくさんの人に迷惑をかけてしまう。そう警戒した私は、仕事をしていることを隠しながら生活し、時に仕事で外に出る際は、実家の家事をすると安子に嘘をついて出て行った。しかし私は日に日に暴走がエスカレートする安子の面倒を見ることと、日々忙しい仕事との両立に、これまで感じたことのないほどの大きなストレスが溜まっていた。それは私だけではなく、夫の大輔も同じように憔悴しきっていた。この状況をどうにかしないと、安子との関係だけではなく、大輔との夫婦関係も何かのきっかけで悪くなりかねないと、私は悩む一方であった。これまでの幸せな日々が、安子のわがままのせいで台無しにされてたまるものですか。私が屈辱的な扱いを受けるのはまだしも、私の味方でいてくれる大輔にまで迷惑をかけるなんて。どうにかして、安子に倍返ししてみせるんだから。そんな時、さらに私に追い打ちをかけるように、私の働いている会社でのトラブルが発生する。とある社員が失礼な態度を繰り返し行い、それに腹を立てたクライアントが契約を打ち切りたいと持ち出したのだ。私は慌ててクライアントのもとに伺い、何度も頭を下げて謝罪をした。幸いにも私はそのクライアントと長年のお付き合いがあったことで、直子さんが謝ってくれるなら、と契約は打ち切られることなく、事なきを得た。このトラブルの再発を防止するため、クライアントと再度ミーティングを行った。そこでこのトラブルに関する一つの事実を知ることになる。ある日の朝、私はこの後に控えている仕事のことで連絡を取り合っていた。そんな私に対して、安子はいつものように声を張り上げる。何これ、パンの温め方が最悪。これじゃ大好きなパンもあなたのせいで台無しよ。安子が今食べているパンは、昨日、あそこのパン屋のパンが食べたい。それじゃなきゃ嫌だ。と暴れ出し、私がしぶしぶ買いに行かされたパンだ。しかし、今朝の安子はいつものようにブツブツと文句を言いながら殺気立っている様子ではなく、お気に入りのパンを頬張りながらどこか上機嫌な様子だった。今日はヒロヤとその会社の社長さんがこの家にいらっしゃるの。あのヒロヤが会社の社長さんを家に呼べるようになるなんて本当にすごいことじゃない？あの子だってやればできるのよ。上機嫌に話す安子の口元からはパンのくずがこぼれ落ちている。さっきからずっとスマホを触って私の話聞いてるの？もう二人が来るまで時間がないのよ。家政婦なんだったら早くこの部屋を掃除しなさいよ。安子は私の意見を聞くわけでもなく早口で続ける。でも、いつもみたいな手抜きの掃除はやめてちょうだいね。こんな掃除の行き届いていない家政婦がいるなんて思われたら、社長から見た息子の印象も最悪になるわ。パンを食べ終えた安子は、何の気もなく、パンのくずがついた手をパンパンと払い落とし、そのパンのくずは、私がこれから掃除をさせられる床に落ちた。いつも以上に丁寧に掃除しなさいよ。わかってるのよね。返事は？私は口答えをするわけでもなく、ただ、はい、わかりました、と安子のこぼしたパンのくずを片付けながら、言う通りに部屋の掃除を始めた。すると、家のチャイムが鳴り、ヒロヤが我が家を訪れた。安子と同じ血を引いているせいなのか、
安子の様子を目の当たりにしているせいなのか、ひろやも普段から私に対して横柄な態度をとっている。例にも漏れず、この日も家を訪れて早々、ソファーに腰掛けて当たり前のように偉そうに居座っている。さっき社長からもうすぐ着くって連絡あったんだよ。俺の昇進がかかってる大事な日だ。掃除が遅れたせいで社長を待たせるなんて言語道断だからな。さっさとやれ。私はそんなひろやの命令をしかとし、逆にゆっくりと掃除を続けた。そんな私の様子を見て、ひろやは立ち上がり、大声を張り上げる。おい、お前、さっき俺が言ったこと聞いてたよな。聞いててそれなら本当に無能だな。じゃあ、無能なお前のためにもっとわかりやすく言ってやるよ。急げよ。急げ。強い口調で命令を重ねる安子とひろやに対し、私は掃除の手を止めて、お二人とも落ち着いてください。立派な大人が大声で恥ずかしくないんですか？まあ、おとなしく座っていてくださいよ。と伝えた。私の言葉と態度に腹を立てた安子とひろやは、家政婦ごときのお前が会社員の俺になんて口の利き方だ。そうよ。これで社長さんのひろやの評価が下がったらあんたのせいだからね。あんた、責任取りなさいよ。二人は一向に落ち着く様子がなく、ぐちぐちと文句を言い続けていた。そんな中、ひろやの電話が鳴った。相手は社長のようで、ひろやは慌てて電話を取った。突然の電話に緊張をしているからなのか、声の上ずるひろやの様子を心配そうに安子が見つめる。そして電話越しの社長から一言、こう切り出された。そんな態度だからクライアントともトラブルばかりなんじゃないの？電話口から発せられた唐突な社長の発言に固まるひろや。そしてその声はひろやと安子の目の前からも聞こえている。それに気づいたひろやと安子は目線を前に向けた。そこに立っていたのは紛れもなく、先ほど二人が家政婦と罵った女性。そう。その家政婦。私、直子こそ、ひろやの勤めている会社の社長だったのだ。ひろやは目の前の直子と手に持っている電話に目線を行ったり来たり。そして全身から汗が吹き出したように焦りが止まらなくなっている。安子も開いた口が塞がらず、直子を見つめたまま愕然としている。そんな間抜けな様子を並べる二人へ、さらに追い打ちをかけるように、私はこう言った。あなた、いえ、あなた方にはもう一度教育をやり直さないといけないわね。ちょっと待ってくれよ。お前、じゃなくて、あなたが本当に社長なのか？あなた、仕事してなかったんじゃないの？その上に、ひろやの会社の社長？そんなバカな、ありえない。あなたたち、この後に及んでまだそんな態度取るつもり？自分たちが今どういう状況か分かっているの？すみませんでした。これまで失礼な態度をとってしまいました。どうか、許してください。ごめんなさい。私、本当にひどいことをしたのかも。私もひろやも謝っていることだし、許して、お願い。そんな謝罪ごときで許されるとでも？私が
いや、私たちが今までどれだけあなたたちに嫌な思いをさせられてきたかわかってますか？到底わかるわけないでしょうね。私、大輔、義両親、クライアント、私の会社の社員。本当にたくさんの人がたくさんの嫌な思いをしてきたのよ。その人たちの分まで込めて、二人まとめて10倍返しよ。そう言い放たれたヒロヤは、悔しさから口をつぐんだまま拳を握りしめて震えている。安子はその場に膝から崩れ落ち、そのまま床にうずくまってしまった。その後、ヒロヤにはその場で減給処分を下し、そして安子に対しては、あなたもずっと家に居座っていないで家事の手伝いをしなさい。それか働きに出るのはいかがかしらと伝えた。そして私は続ける。ヒロヤさん、あなたのおばあちゃんはいつまで経っても遊び歩いているあなたを心配していてね。そんなダメな孫だけれど、どうしても救ってやってほしいのって、息子の嫁である私にわざわざ頭を下げてまでお願いしてきたのよ。そこまでするのであればと思って、私の会社にあなたを入れたのよ。そんなおばあちゃんの気持ちをあなたは何だと思ってるの？おばあちゃんのためにも、そして自分のためにも、初心を忘れずにやり直しなさい。その事実を告げられて、呆然自失になったヒロヤ。そして私は、その隣にいる安子に対しても、義両親がどれだけあなたのために自分たちを犠牲にしていたのか、もう一度よく考え直しなさい。と、あえて冷徹に告げた。安子もヒロヤも、ただただうなだれ、私の言うことに静かにうなずくことしかできずにいた。あれからヒロヤは頻繁に私に対し就業態度を確認するようになった。これまでわがままに生きてきたためか、ヒロヤの常識知らずの対応に、今回クレームを入れたクライアントだけではなく、これまでヒロヤが関わったすべての方々に失礼な態度をとっていたことがわかり、私はその度に悲鳴を上げたくなった。それでも、ヒロヤをどこに出しても恥ずかしくない一人前の人間にすることが、社長として、そして義母の思いを託された者としての私の務めだと思い、心を鬼にして徹底的に指導をした。一方の安子は、私の会社の清掃員として雇い、日々の業務の合間を縫って、安子がサボらないようにしっかりと見張るようにした。元夫と結婚してから専業主婦だったためか、安子は久しぶりの労働に毎日疲労困憊の様子だ。しかし、そのおかげもあってか、帰宅後に使えるエネルギーが残っているはずもなく、我が家で文句を言うこともなくなった。さらに、清掃員の仕事をする中で、掃除や家事をすることの大変さを実感したのか、あなたにやってもらわなくても自分でできることは自分でやるわ。それに、いつまでもあなたたちと一緒に住むわけにはいかないしね。と、最近では我が家の家事も手伝い始め、少しずつ自分でやろうという意識も芽生え出している。私も今の生活を当たり前だと思って過ごしていることは多い。しかし、私が今幸せに過ごせているのは、家計を一緒に支えてくれている愛する夫の大輔や、社員のみんな、仕事や生活の悩みや愚痴に付き合ってくれる友人など、たくさんの人の存在があってこそだ。今回のことを通して、
自分の考えばかりを押し付けないようにしないといけないと、私自身も反省するところがあった。そして何よりも、私は周りの人たちに日頃の感謝の気持ちを積極的に伝えていこうと感じた。今日は大輔の好きな晩ご飯を作って一緒にご飯を食べよう。そして日頃の感謝の気持ちを倍返ししたいな。さあ飲んで。フランスで買ってきて紅茶を入れたの。同僚の技師が奇妙なほどににこやかに話しかけてきた。私を貧乏人と見下す彼女は普段は絶対にこんなことしない。怪しすぎる。このお茶何かあるんじゃ。私が飲むのをためらっていたその時、おいしそうだね。僕がもらっていいかな。あ、いいですよ。ちょっと待って。私の名前は直子。高校時代から交際していた大輔さんと結婚し、会社員として働きながら幸せな生活を送っている。今でこそ平凡で幸せな毎日だが、幼い頃は苦労の連続だった。両親は優しかったが、ひどく貧乏だったのだ。母は病気がちだったため、入退院を繰り返していた。その医療費を賄うため、父は昼と夜で別の仕事を掛け持ちしていたので、ほとんど家にいなかった。住んでいたのは家族3人では手狭な木造のアパートで、台風が来るたびに壊れるんじゃないかと怯えていたのを覚えている。親がほとんど家にいないから、小学生の頃から私が家事をこなしていた。同級生が放課後に遊ぶ約束をしているのをはために、急いで帰り、買い物に行き、夕食の準備をする。母が退院して家にいる期間は母の面倒も見ていたので、勉強する時間すらなかった。それでもたまに家族3人で食べられる夕食が幸せだった。父は私が作った料理を美味しいと言ってたくさん食べてくれるし、母は細い手で私の頭を撫でてくれる。テレビなんてなかったけれど、家族が揃えばいつも笑い声が聞こえる家だった。少ないお金でやりくりする中で、必然的に私は真面目で堅実な性格に育った。そんな生活が続いたのが高校生まで。高校に入る頃には母の病気も治り、相変わらず貧しいながらも普通の生活を送れるようになった。奨学金を借りて大学にも行き、無事に就職できた。そんな苦労のおかげか、社会に出てからもしっかりしている、育ちがいいと言われることが多い。私は結婚を機に実家を出て、大輔さんと2人で暮らしている。共働きで忙しいのに、いつも夕飯を作ってもらって悪いな。いいのよ。もう体に家事が染み込んでるから、なんてことないわ。むしろ、あなたが他の家事をしてくれるから、物足りないくらい。2人で協力して暮らしていくのは、とても心地よい。幼い頃の苦労を乗り越えて、順風満帆な日々が続いていた。会社での仕事も順調だ。私の勤めている会社は、義父である正雄さんが経営している。幼い頃に培った真面目で堅実な性格のおかげで、会社でもよく褒められる。直子ちゃんは仕事が早くて助かるよ。取引先からの評判もいいし、うちの部署に来てくれたら助かるのにな。そんな身に余る高い評価をもらうたびに恐縮してしまうが、熱い信頼を寄せてもらえているのは嬉しい。仕事にもやりがいがあって恵まれた職場だ。しかし私には一つだけ悩みの種がある。同じ会社に勤めている技師の涼子だ。よくそんな安っぽい服で会社に来れるわね。雰囲気が貧乏なのよ。うちの会社の評判まで悪くなるから着替えてきてくれない？彼女はことあるごとに私に対して冷たい態度をとっていた。自分より若く仕事ができるとちやほやされる私のことが気に食わないのだろう。特に貧乏な家に育ったことを見下す態度はあからさまだった。私が上司に褒められていると涼子が近寄ってくる。知ってますか？直子さんの実家ってすごく貧しいんですよ。私は技師に当たるんですけど、
両家顔合わせの時にご両親を見てびっくりしちゃった。一長羅のつもりなんだろうけど、ヨレヨレの埃臭そうな服着てたの。普通はもっと上品で綺麗な装いをするじゃない？しかもお母さんなんて青白い顔していかにも栄養が足りなさそうで、貧乏人ってみんなあんな感じなのかしら。あははと下品に笑う涼子。私のことならまだしも家族の悪口を言われるのは許せない。だけど会社の雰囲気を悪くしたくないので言い返さないで愛想笑いをするだけ。笑顔の裏で奥歯を噛みしめる。実家が会社を経営していることもあって、涼子にとっては裕福であることが自慢であるらしい。大輔がかわいそう。こんなにランクの違う人と結婚して金銭感覚の違いに戸惑ってるんじゃないかしら。もちろん大輔さんはそんなことを思ってはいない。確かに私は貧乏症だが、お互いの性格を尊重し合っている。なぜ兄弟でこんなに性格が違うのか。私はうつむいて涼子の声が聞こえないふりをしていた。涼子は仕事のことでも私に責任をなすりつけてくる。もともとプライドが高い割に仕事ができないのだが、社長の娘ということで周りから注意を受けることは少なかった。涼子さん、おとといの会議の議事録はできてますか？そろそろ全体で共有したいのですが。私だって忙しいのよ。それにあなたの作った会議資料が分かりにくいからいけないんじゃない？急ぐならあなたがやってちょうだい。そう言って手書きの汚い字のメモを押し付けられる。そんな風に仕事の肩代わりをすることも一度や二度ではなかった。時には私と大輔さんの家に涼子が押しかけてくることもあった。大輔が心配だから様子を見に来たわ。夕飯をごちそうになってもいいかしら。独身で実家暮らしの涼子は自由気ままだ。連絡もなく突然訪ねてくる。大輔さんは仕事でまだ帰ってないんですが、そういうがこちらの言葉など聞かずにずかずかと上がり込む涼子。リビングでソファーにドカッと座ると部屋を見回す。まったく面白みのない部屋ね。装飾品の一つもないなんて。その後も夕飯の準備をする私に向けて、テレビが小さいだの、ソファーが安物で硬いだの、ブツブツ文句を言っていた。嘘、おかずがこれだけ？味付けも薄いわね。とても食べられたものじゃないわ。途中で箸を置いて立ち上がる涼子。こんなもの食べてると少年まで貧乏人になるわ。大輔、今から外に食べに行きましょう。でもあなたは黙ってて。大輔さんは私に向かって申し訳なさそうな表情をするものの、姉に面と向かって反論はできないようだ。俺はこれでいいよ。明日も早いし。それを聞くと涼子は私に向けて舌打ちをして帰っていった。悪いな。大輔さんはぽつりとそれだけを言った。彼は気が小さく優しい。そこがいいところなのだ。だけど私は違う。やられたらやり返す女だ。目に見えて反抗こそしないものの、私のフラストレーションはみるみる溜まっていった。とはいえ、義父の経営する会社でトラブルなんて起こしたくはない。義士は常識のない物言いばかりだが、義父の正夫さんは私によくしてくれている。それに私は相手に嫌がらせをするような卑怯なことはできないし、悪口だって言いたくない。心の中で葛藤するたびに私の怒りはいつも行き場を失っていた。そんなある日のこと、休暇を取っていた涼子が数日ぶりに出勤してきた。フランスのお土産に紅茶を買ってきたからみんなに振る舞うわ。珍しく涼子が会社でそんなことを言い出した。数種類のフレーバーティーを買ってきたらしい。見えっ張りな彼女のやりそうなことだ。そんな風にして周りの注目を集めることが好きなのだ。フランスに行ってきたんですか？すごいですね。そんなことないわよ。ちょっといいホテルに泊まったのだけど素晴らしかったわ。自慢話に花を咲かせる涼子を見ながら私は嫌な予感がしていた。社内でお土産を配ることはよくあるが、紅茶を入れて配るなんて
手間のかかることを涼子が考えるだろうか。話を終えた涼子が席に戻ってくる。残念ながら彼女の席は私の隣だ。直子さんは海外って行ったことある？バカにしたような聞き方だ。いえ、行ったことはないです。大輔との新婚旅行で海外に行くという案もあったが、奨学金の返済も残っていたので、国内で済ませたのだった。まあ、そうでしょうね。海外の紅茶は風味が違うのよ。ま、貧乏人には違いがわからないかもしれないけど。それとも紅茶なんて飲まないのかしら。せっかくの機会だからよく味わって飲むといいわ。はい。いつも通りうつむいた曖昧に返事をする。涼子は他の社員を次々に捕まえてフランスの自慢話を済ませると、バッグを持って給湯室に向かった。席を立つとき、ちらっと私の方を見てにやりとしたのを見逃さなかった。不審に思った私はこっそり涼子の後をつけて給湯室まで行き、廊下から中を覗いた。涼子は人数分のコップに紅茶を注ぐと、自分のバッグから何かを取り出した。細長い瓶で毒々しい真っ赤なラベルにはドクロのマークが描かれている。あれは激辛調味料？私は驚きに目を見開いた。ハバネロの何倍も辛いことで有名な商品だ。なんで会社にあんなものを持ってきているの？涼子自身は辛いものが苦手なはずだから、自分用でないことは確かだ。涼子は蓋を開けると瓶を傾け、あろうことか一つのカップに激辛調味料を垂らし始めた。それも一滴や二滴ではなく、かなりの量を垂らし入れている。その横顔は悪魔のような笑みを浮かべていた。そういうことか。涼子がしようとしていることを察して、私はそっと給湯室を後にした。育ちが良さそうと言われ、ちやほやされる私に、辛さに暴れる醜態をさらさせようという魂胆なのだろう。席に戻りながら怒りで拳を握りしめる。言葉で私をいびるだけならまだしも、これは明らかにやりすぎだ。これまでずっと我慢してきたけど、もう限界だ。そっちがその気なら覚悟しなさい。涼子がトレーにカップを乗せて戻ってくると、順番に配り始めた。配る間も自慢話を欠かさない。最後に涼子自身の席と私の席にコップを置くと、トレーを給湯室に戻しに行く。まもなく鼻歌でも歌い出しそうな上機嫌ぶりで戻ってくると、席に座った。そして他の社員と話しながらチラチラと私の様子を伺っている。激辛調味料入りの紅茶を飲んで、私が苦しむのを心待ちにしているのだ。他の社員が紅茶を飲み始める中、私はまだ手をつけない。このまま飲まなかったら不自然に思われるだろう。その時、予想外のことが起きた。義父であり社長の正夫さんが私の後ろを通りかかった時に声をかけてきたのだ。あ、直子ちゃんの紅茶、アップルのいい香りがするね。僕のピーチフレーバーみたいなんだけど苦手なんだ。交換してもらってもいいかい？そう言って正夫さんにカップを差し出された。確かに香りが違う。フレーバーティーにも種類がいろいろあるようだ。突然のお願いで驚いたが、あるひらめきが浮かんだ。面白いことになりそうだ。ええ、どうぞ。そう言って紅茶を手渡そうとした。その途端、涼子が慌て出した。思った通りだ。涼子は血相を変えて立ち上がり、こちらに駆け寄る。正夫さんに渡す寸前で私の手から紅茶を取り上げると、そのままシンクに飛んで行き、勢いよく紅茶を捨てた。あまりの慌てぶりにみんなが注目している。どうしたの？せっかく入れた紅茶を捨てちゃって。いや、虫が入っていたみたいだから。虫なんて見えなかったぞ。あれ？そう、勘違いだったのかな。釈然としない反応にみんなが不審がるも、涼子は何事もなかったかのように振る舞った。涼子は席に戻ると小さく舌打ちをした。あとちょっとだったのに。表情がそう語っていた。平然としている私に
イライラを隠せない涼子。何か言いたそうだが、計画がバレることを危惧しているようで、何も言わなかった。気を取り直そうとしたのか、涼子は自分の席にある紅茶を手に取り、一気に飲み干した。その途端、激しくむせ返る。そのままカップを投げ捨てて苦しみ出した。うげえ。鈍い絶叫がフロアに響き渡る。全員の注目を集める中、涼子は口を縦に大きく開けた状態で走り出した。そのまま給湯室に駆け込む。何事かと思った社員が次々と給湯室に押しかけると、涼子がものすごい勢いで口をゆすいでいる。充血した目で激しく咳込みながら、ひたすら口に水を運ぶ。次第に顔まで真っ赤に染まり、顔からは汗、鼻からは鼻水が大量に滴る。時々悲鳴のようなヒャーという声が漏れる。普段の傲慢な態度とは裏腹の醜い姿に唖然とする同僚たち。私は胸の中でつぶやいた。自業自得よ。私は涼子が紅茶を配り終え、トレーを給湯室に戻しに行った隙に、さりげなく私と涼子のカップを交換したのだ。そうとは知らず、涼子は激辛調味料入りの紅茶を口にした。それも一気に飲み干した。もし自分があの姿になっていたらと思うと、ゾッとする。と同時に、胸の使いがすっと取れた気がした。他の社員が驚き立ち尽くす中、私は颯爽と自分の席に戻った。30分ほどすると、ボロボロになった顔で涼子が給湯室から戻ってきた。自分の席に座ると、放心状態で天井を見つめている。しかし徐々に意識が戻ってくると、鋭い目で私を睨みつける。よくもやったわね。声がかすれて言葉になっていない。私はしらばっくれて、どうしたんですかと返した。しかし涼子が続けて口を開く前に、正雄さんや他の社員が集まってきた。どういうことなんだ？正雄さんが涼子に詰め寄る。一連の流れから彼はすでに真相に気づいているようだった。涼子は今になって他の社員に見られていたことに気づいたようで、あたふたしている。どうって、直子さんが私の紅茶にいたずらして。紅茶を入れたのはお前だろ。それに直子さんがそんなひどいことするはずない。正雄さんがピシャリと言い放つ。そういえば社長が飲もうとした直子さんの紅茶を慌てて捨ててましたよね。近くにいた社員がそう言うと、だからそれは虫が。涼子は言い訳をするように勢いよく立ち上がった。その時バッグの紐に手を引っ掛け、中身が勢いよく散らばった。その中には例の激辛調味料の瓶もあった。床に落ちて勢いよく落ちて割れた瓶からは真っ赤な液体が飛び散った。フロア全体が静まり返る。もう言い逃れはできない。周りの社員から冷たい視線を向けられ、涼子は犯行を自供した。後日、涼子には異動が命じられた。あれだけの騒ぎを起こした上に、社員から信頼の厚い私をはめようとしたのだ。当然の報いだろう。異動までの期間、涼子は有給休暇を使い果たした挙句、肩身が狭そうに出勤し、社員からの冷ややかな目に耐えながら仕事をしていた。小さな会社なので噂はすぐに広まり、新しい部署でも居づらくなった涼子は間もなく退職した。あの事件の後、正雄さんが私に謝ってきた。直子さんには申し訳ないことをした。僕は涼子のことを甘かすぎたのかもしれない。いい機会だから実家を出てもらって一人暮らしをさせようと思う。大輔や直子さんを見習って自立してもらわないとな。そういうことで涼子は会社からも家からも追い出されることになった。後で聞いた話だと、再就職先も見つからず、今はボロアパートに隠れるように住んでいるらしい。私はというと、涼子のいなくなった職場で一層順調に働いている。自分に嫌がらせをしてくる存在がいなくなったことも大きいが、足を引っ張る社員が一人いなくなると不思議なくらい仕事が早く回る。
辛さに苦しむあの日の涼子を思い出して、今でも笑いそうになる。と同時に、私は肝に銘じた。他人にする仕打ちは、必ず自分に返ってくる。私はこれからも、真面目で堅実な自分で生きていこう。